が、この23年度の最後になったら四角4番いきますね。これもまあ四角3番に、負けずに劣ら、負けず劣らずで結構大変なんですけども、まあ、整理してちょっとやっていきましょう。で、この特徴は、斜めに進むっていうことですね。まあ、対角線みたいに、まあ、進むって感じです。まあ、実際ちょっとやってみると分かると思うんですけれども、で、皆さん図が確かあると思うんですが、それちょっと見てほしいんですけれども、ですね、これ障害物がすごく多くって、やたらにまっすぐに B 地域ではいけないんですね。注意してほしいのは、障害物がすごく多いです。まあなんか岩石っていうか、そうですね、特に、岩って書いてありますね、岩ですね。まあ障害物があって、まっすぐに進めないところが多いです。まあ早話が岩があるところは通過できないところですね。岩がある場所は通れない。そういうような感じになってますので、ちょっとその辺を気をつけなきゃいけないわけです。で、A 地域の方がわりかしまっすぐ進めます。意外と A 地域は遠いところに岩があるので、まあ、あまりまっすぐに進めないってところはないですね。で、ポイントもう一つはですね、このスタートとゴールなんですけども、本当はスタートかゴールに一気にまっすぐ進めればいいんですが、そういうわけにはいかないので、こうなってますけども、ここちょっと7つの、ブロックに分けます。ここですね、それでちょっと読みに書きすぎたので、ここを。ここがゴールですね。ちょっと障害物とか岩は書きませんけども、こんな感じで。スタートです。で、こんな感じで、ちょっと一つだけ書きますけども、これいわゆる正方形の対角線みたいなんですが、200メートルっていうのは、どこかっていうと、点線の一マスは一辺が200メートルの正方形になってますので、200メートルでここが200メートルです。こういうところが200ですね。この距離が200ではないです。だから、なんていうのかな、こう7つ区切って、まあ、ちょっと言い方難しいね。対角線1つ分。でもちろん遠い距離行こうと思えばいくらでもぶつかんなきゃ遠い距離 A 地域なんか特に行けるんですけど、これですね、気をつけなきゃいけないのは、問題ですよね。なるべく当然、短いコース、かかる時間を最も短いって書いてますが、なるべく進まない方がいいわけですね。まあ、なるべくこのゴールスタートラインのまっすぐなライン、対角線ラインからは、外れない方がいいわけです。一番短くて、まあ、200たす200で、400って感じです。ここが、いわゆるポイントですね。あんまり遠くに行っちゃうと無駄ですよって感じですね。で、そうすると、一つ、こっち行っても200、200で400なんで、それが1、2、3、4、5、6、7ってありますので、まず、最短距離ですか、走った距離。よって走った距離っていうのは、
ちょっと上に書いちゃいますが、走った距離は、400×7 つ分ということで 2800m です。これをまずさっと答えが、これはもう答え1つしかないですから、こんな感じですね。はい、で次問題は、そのコースはかかる時間なんですけど、これは同じ2800で最短に行ってもどっち通るかによって、その結構 A 地域と B 地域通るかによって微妙に時間違いますし、あとここでちょっと次に大事なところの条件をちょっと見てほしいんですけども、かかる時間についてですね。A 地域は、200m 進む、この一辺進むのに、35秒。ちょっと多めにかかるんですよ、B より。B はですね、30秒なんですよ。まあ、他のことは気にしなくていいです。なんか、だらだらいろいろ、なんか、風上だ、風下だって書いてありますけど、そこはいいです。でもう一つは意外と大事なのが、これもそう、これはもともと大事なんですけども、ここですね、ヨットの進む方向を、90度回転させるのに5秒かかる。ここが結構見落とせちゃいけないんですね。だからで、かかる時間についてもう一つ言えるのは、このことから、つまりあんまり何回もくちくち90度曲がってると、あまりぐにぐに曲がっててちょっと良くないってことで、ポイントとしては、このことからですね、ちょっとこれも上に書いちゃうんですけども、なるべく B 地域、を進み、かつ、あまり90度回転しない方がいい。これが条件になってきますね。こういうことをちょっと気をつければいいと思います。でそうすると、実はちょっと回答を作ってきたんですが、障害物っていうか岩の図はちょっと書いてないんですけど、皆さん、お手元の資料ですね、この四角4番の問題1の回答例を4つほどちょっと作ってみました。ちょっと見てほしいんですが、あるでしょうか。ちょっと、メートルのところ、距離のところは、もうちょっと手書きになって申し訳ないんですけども、4つちょっと書いてあります。これちょっと岩は、ちょっと書いてないのであれなんですけど、これどれも485秒です。答えは485秒なんですけども、なるべく B 地域を進めばいいってなると、一番下のこういうパターンですね。B 地域の方はあんまりね、400m とか実際やってみると進めないんですよ。どっかでぶつかっちゃったり、行きでも戻ってくるときぶつかっちゃったりするので、あまりちょっとよろしくないです。で、B 地域をなるべく進む場合はこの4つあるうちの一番右下になるんですが、ただこれだと曲がる回数が 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 箇所になっちゃって、ちょっと曲がりすぎかなと。で逆に一番左上のパターンだとちょっと A 地域を進んでる方が B より多いんですけど、曲がる回数が 1,2,3,4,5 で5つしかないので、あんまり曲がらないから、ちょっとなかなかうまくいかないんですけど、そうすると4つあります。A 地域をどれくらい進むか、800 2つ分進むのか、600 2つ分進むのか、
それから400二つ分進むのか200二つ分進んだかによって4つあります。はい、でこれはちょっと考えてみてほしいんですけど、まあ A 地域進んだ方が回数は曲がる回数は少なくて済むんですが、その回数ちょっと時間が35秒かかっちゃうので200でちょっとその分だけ5秒分がちょっとどんどん増えちゃうかな。逆に B 地域いっぱい進むと進む時間はかかんないんですけど曲がる回数が 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 箇所これあるので、あのちょっとそういう点かかっちゃうかな。まあそうやっていくと結局どうこの4つだったらどう進んでも、まあ、曲がる回数とその A 地域のどこでどれくらい進むかによってあの、まあ、結局485秒になっちゃう。4通りぐらいあります。であとは障害物さえなければこの600をちょっと上にずらしたりするともいいですし、あと障害物がないかどうかをちょっと確認して皆さんの回答欄で障害物岩が出てますからそれにぶつからないようにちょっと書いてもらえばいいです。まあ、A 地域の方がまっすぐ進みやすいことですね。 B 地域はせいぜいこのくらいの曲がり方しかできませんので、ちょっとそういうところを気をつけてやってもらえるといいです。じゃあ次も、資料の方で答えの例ということで、答えは485秒とあと距離はこれです。はい、で次問題に行きます。で問題にはですね、これは、いろいろ分け方があると思うんですけども、これは旗の振り方なんですが、全く白紙のものがありますね。これを2枚使うパターンと、時刻と、あとこの白紙のものをですね、白紙の旗を1枚のみ使う場合で分けて考えるといいです。で、これちょっと並び替えになるんですけども、残ってるのがですね、2枚使う場合っていうのは、これとこれとなんか斜め線のやつと、あとこれとこれとあと三角形がこう中にあるんですね。これです。でこれはまあこれ実際は上下にこう並べるんですけども、一番下にこれがあるか真ん中にこれがあるか一番上にこれがあるかで、この場合は3通りあります。これも模様型で3通りあります。で、これを1枚使うのみっていうのは、せいぜい四角足す、まあ、斜め1本と三角形が中に書いてあるんですね。これは6通りあります。6通りあります。で、まあでこれ問題は9時9時半10時10時半11時10時半で午前中6回と13時13時半14時14時半15時15時半で6回実際12回時刻を示してくれと残りの旗でって感じになってますので、それを示した例がありますが、で、まあ、午前中6回と午後6回って考えもありますし、自分としてはこういうふうに考えています。ちょっと例なんですけども、これ説明で書いてくれればいいんですが、ちょっとどういう例があるかというと、説明としてはですね、いわゆる、何時、まあ00分、ちょっと分かるの時、あ、2枚使う。
それであの何時に30分って時ありますね。何時30分って時、これは1枚のみ使う。こうやって分けるといいと思いますね。で、あとは9時、10時、11時では、午前中では、こちらにちょっと書いておりますけど、こっち側に書いておこうかな。午前中ではこれとこれ、斜め1個。で、午後では、まあ正午過ぎでは、まあ1時過ぎではこれと、これのを使えばいい。これ2枚使いますか。それで、やっていくといいと思います。まあそれでちょっと分けてみます。ちょっとこういう説明を入れてくれればいいと思いますね。まあ小学生なんで、これの書き方でいいと思います。で、そうした例がちょっと皆さん、お手元資料、回答例なんですけど、こんな風にやってみました。9時、10時、11時で、この斜め線の部分が、まあ、どんどん上がっていくみたいな感じで、9時、10時、11時。それから13時、14時、15時は三角の方を使って、三角をこうだんだん上がっていくって形にします。で、その9時と9時半とか10時と10時半、同じ時間、時間内での30分ごとはどうすればいいかっていうと、まあ、9時だったら斜め下が一番下になりますが、その上にこう三角形をつけて、それをこう、順繰りでこう回っていけばいい。で、13時の場合は三角形を一番下にしといて、それの上に13時半は斜線を作っといて、まあ、これを13時半か14時半、15時半でこう順繰りこう、上下に回転して、こう回していけば、こういう12通りになってちょうどいいかなと。まあ、こういうやり方もあるとです。またこれを例えば、午前中だけと午後だけで、午前中は例えば白を2枚使うとか、午後は3枚使うとか、そうやって考えててもいいと思いますね。まあ、いろんなちょっと考え方ありますので、これはあくまでも、皆さんの資料をついているのは回答例ですから、ちょっとそれで参考して書いてもらえるといいと思います。これで、四角4番の解説を終わります。